鶴岡さん、なんで悪かったか、まあ、さっきの話続けますけども、何が悪かったか。全然財政出動しなかったからですよ。緊縮財政にどっぷり使ってたからですよ。財政出動してお金使わなかったからですよ。予備費だってまだ数兆円残ってるし、それよりも30兆ぐらい予算執行されてないですから。この罪はあまりにも大きい。麻生財務省ですね。またトンチンカン、チンプンカンプン、アンポンタンポンなこと言ってるんですよ。はい、みなさん、こんにちは。おはようございます。今日はですね、まあ皆さんのタレントの野々村誠さんご存知ですよね。私なんかもう、笑っていいとも。まあ見てた頃、まあ出てましたからね。まあ見てたというか、話題になってた頃ですね。増刊号とかでまあ見てました。でですね、この野々村誠さんなんですけども、実はもうご存知だと思うんですけども、彼新型肺炎にかかったんですよね。それで生死をさまよいました。でもって、まあ、ようやく、それで、まあ、新型肺炎退治することができて、まあ、ようやく復帰できたというところで、フジテレビ系のバイキングモアというところに、まあ、リモートで生出演したんですね。その時の発言がですね、これはですね、スポニチのウェブ版に載ってたんで、ちょっとご紹介したいと思います。今日は9月の8日水曜日。これはですね、9月の6日ですね。9月の6日の夜配信なんで、まあ、昨日か一昨日のそのスポニチに載ってたかもしれませんね、この発言。こんなこと言ってます。ですね、タレントの野々村誠が、6日、その、フジテレビ系、バイキングモアにリモート出演し、自民党の次期総裁への立候補を辞退し、退陣を表明した、菅首相に対して、怒り混じりの言葉を口にしたということなんですよ。どんな言葉言ったんでしょうね。どんなこと言ったんでしょうね。こんなこと言っています。僕は申し訳ないですけど、もっと早く菅首相には辞めていただきたかったな、くらいの思いです。とばさり。ここで解散総選挙にしろ、人事を変えるにしろ、そこで1ヶ月2ヶ月、国会も止まるだろうし。と一刻を争うはずのコロナ対策が置き去りにされかねない現状に危機感を訴えたということなんですけどもね。ですね、この後半の部分ですけどもね、実はこれ自民党総裁今月末に決まったら、その国会開く可能性があります。10月4日かな、10月4日に国会開く可能性があります。ただこれ共同通信のニュースなんで、ちょっと今回それだけでは動画は作りません。それだけでは動画は作りませんけども、それでまあ所信演説の何なのやって、それでまあ解散と、で総選挙というふうな感じになる、というその道筋もあるということです。なんでね、ちょっと衆議院議員選挙、日程ちょっとわからなくなってきましたね。来月なのか再月なのか、ちょっとわからなくなってきました。まあそういうことで、国会やるかもしれませんけども、まあ、踏み込んだ、いわゆる補正予算とか作るとか、そういうふうなところまではいかない可能性もありますからね。やっぱり、まあ、この1、2ヶ月、停滞してしまう可能性十分あります。まあ、それを危惧しての発言なんでしょうね。私はですね、この発言は、高く評価します。高く評価します。人によっては、新型肺炎になって、何選ぶってんだみたいなこと言ってる人いますけども、やっぱり彼はその新型肺炎になったがゆえに、その医療の実態を身に染みたんだと思いますよ。身に染みてこう、思い知らされたと思います。だからその感想なんでね、別に悪いことじゃなんでもないです。じゃあ菅首相どうすればよかったんでしょうね。これは後ほどお話します。今日はですね、ロピア飯ですね。これがパッタイですね。前回食べましたけどもね、美味しかったです。美味しかったのもう一回買ってきました。これソーキそばですね。沖縄のソーキそば。ロビアで売ってるんですよね。両方とも、一皿660円ぐらいですかね。だからまあ1300円ぐらい。結構量多いんじゃないですか。じゃあちょっと、この前パッタイ食べたんで、これから、ソーキそば。で、あともう一つですね、この記事の最後なんですけども、小泉進次郎さんのことも言ってるんですね。で、小泉進次郎さん、菅首相が出馬を辞退した時に、報道陣の囲み取材で涙を流したんですね。私これ見てません。まあ見る気もありません。で、小泉進次郎環境省に対しては、こんなこと言ってるんです。野々村誠さんが。小泉さんにも言いたいけど、泣きたいのは、泣きたくても泣けないで苦しんでいるのは、今本当に ICU に入っている人たち、亡くなった人たち、そのご家族。
その人こそが、この政治のおかげで命を失っていることを絶対に忘れないでほしいと。こう注文つけてるんですよね。まさにその通りです。まさにその通りです。政治家は、時としてこういうお涙頂戴作戦やりますよね。先立っての動画で私、財務省がお涙頂戴作戦やってるっていうふうなことを言って批判しましたね。大批判しました。ぶった切りましたね、財務省のこと。まあその動画、今回、この動画の後ろに貼っつけておく可能性がありますから。多分、まあ見つけたら貼っときます。その部屋に、なんていうか、肖像画というか、なんか遺灰というか、遺像というか、写真があるんですね。3枚ぐらいになってたんですね。その大体財務大臣だとか、財務次官とか、とにかく緊縮財政に寄与した連中の、絵を貼ってあった、絵というか、まあ、写真を貼ってたんですよね。だからなんだこれはと。同じですよね。そんな死んでお涙ちょうだい。何を言ってんだ。今生きてる人間が一番涙を流したいんだよと。まさにこの野々村さんの気持ち、だから私わかるんですよ。まあそういうことでね、政治家はもっと現実を見てもらいたい。それで、もういい加減その反緊縮財、緊縮財政から反緊縮財政に転換してもらいたいんですよね。菅さんなんで悪かったか。まあ、さっきの話続けますけども、何が悪かったか。全然財政出動しなかったからですよ。緊縮財政にどっぷり使ったからですよ。財政出動してお金使わなかったからですよ。予備費だってまだ数兆円残ってるし、それよりも30兆ぐらい予算執行されてないですから。この罪はあまりにも大きい。一回でもいいから定額給付金を支給してれば、まだ話変わってたんです。ガラリと変わってたんですけどもね。菅さんのその評価。多分それやってたら、あれかもしれませんよ。内閣総理大臣というか、自民党総裁辞めるなんて言わなかったかもしれませんけどもね。結局自業自得です、菅さんは。自分で自分の首を絞めたと同じです。同情の余地はありません、彼は。金出さなかったんだから。金出して日本国民を救わなかったんだから。金を出さないで日本国民を貧困化へ向かわしたんですから。まあ、それなりの報い多分受けると思います、彼は。衆議院議員選挙大丈夫かな？と、まあ、そういうことで、あともう一つ私、今回言いたいんですけども、これこの毎日新聞なんですけども、麻生財務省ですね。またトンチンカン、チンプンカンプン、アポンタンポンなこと言ってるんですよ。さあ。美味しい。エビエビ。で、ちょっと読んでいきたいと思いますけどもね。こんなこと言ってるんですね、麻生さん。6日の、東京都の新規感染者数が約1ヶ月半ぶりに1000人を下回ったことに触れ、コロナは曲がりなりにも収束して国際社会の中の評価は極めて高い。そういった意味では全うした。という思いが菅首相にあったということは確かだ。私はそこの部分が、不出馬証明の理由として一番大きかったんじゃないのかなと思ってると。ああ、曲がりなりに収束したんですか。収束したんですか。ということはもう終わるんですね。本当ですね。ならワクチン打つ必要ないですよね。マスクする必要もないですよね。いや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 、これから気温が下がっていて。で、どんどんワクチン接種しているイスラエルだとか、アメリカでも、ガンガン今増えてるんですよ。さらに、ラムダ株とか、あるいはミュー株とか、いろいろ入ってくる可能性もあります。もう入ってきて、広がる可能性もありますよね。そしたらまた、猛威振るじゃないですか。そんな単細胞レベルなこと言わないでくださいよ。楽観しちゃダメですよ。完全に収束するまで、本当にもう、新規感染者数がゼロになったら、その言葉言ってください。麻生さん。もう吹け込んで、もう時すでに遅しかもしれませんけども。まあ、財務省やってるんですからね。もう最後の最後で、やっぱり消費税廃止ぐらい言ってくださいね。と、まあ、そういうことで、まあ、で、まあ、最後、この菅政権の功績についても言ってるんですね。脱ハンコの推進を革命的な話に近いぐらいでかかったと。脱ハンコがどの子言ってましたね。あとは、グリーン化やデジタル化の推進についても、経済に非常に大きな影響を与えた。経済に非常に大きな影響を与えた。経済の、指標を示すのに一番重要な数字。
一番重要な指標、数字。もちろん GDP ですよね。GDP に寄与したんですか、経済成長したんですか、 GDP 年 4%、 年率換算で 4% ぐらいアップしたんですか。してないでしょう。まあこれ経済に非常に大きな影響を現段階与えてません。ちゃんと数字で物言ってください。吹き込むには吹き込んでもう数字わかんないって言うかもしれませんけどね。それだったら財務大臣辞めりゃいいだよ。辞めりゃいいだけの話ですよ。国会議員辞めりゃいいだけの話ですよ。まあそういうことでね、まあ今回、野々村誠さんの話をまあ切り口にして、まあ菅首相とあと麻生財務相、まあぶった切った形になりましたけどね。いや本当にこの人たちは日本経済に全く寄与してない。日本経済の成長に全く寄与してない。寄与したんだったら言ってくださいね。大体寄与したっていうのは消費税配信するとか財政出動するとか、もうそれぐらいしかないですからね、寄与できるとしたら。やってないんですからね。まあそれでまあまあ今回のその今回の今月末に行われる、自民党総裁選挙で、こういった財政出動するっていうのは現段階では高市さんとあと岸田さん、このお二方だけですね。河野太郎さん何も言ってません。石破さんは河野太郎さんに、河野太郎さんを、まあ、支持するということで、離脱する可能性がありますね。野田さんも何も言ってませんね。下村さんはやるのかやらないのかもわからないと。まあ、そういうことで。まあ、言ってるのは、まあ、高市さんと、岸田さんだけですからね。やっぱりこの二人のうちのどちらかなるのが、やっぱり自民党の顔としてふさわしいんじゃないですかね。ということで、次期総裁は、今までの総裁と違って、財政出動ガンガン言ってください。消費税廃止行ったっていいんですよ。やったっていいんですからね。財務省と分かつ。いいじゃないですか。財務省じゃなくて財務庁にすればいいだけの話です、それは。ということで、今日はこれで終わりにしたいと思います。アディオス。アスタマニアナ。